じゃ、爆発の爆ですね。まず皮変を書きます。右下に向かって、少し上から真ん中あたりを狙って左の線を過ぎるまでまっすぐ、そこから開いてきますね。まあ、この線の延長あたりにこの点が来ます。まあ、だいたい同じ位置から、まあ、そう、若干横が広いですね。横の広い小さめの比を書きます。間隔角度を揃えますね。今からもあまり幅を取らないようにして、沿ってこの比の下の幅ぐらいでこの縦の2本を持ってきます。そしたらこの点のあたりから1.5倍ぐらい、ただ次もこの縦の線のあたりから45度ぐらい、こっちの縦の線あたりから45度ぐらいね。そしたら中心を狙って、で4つの点は、まあ、下いっぱいいっぱいにならないようにね、右下に向かって少し外から、右上からだいたい同じ位置に向かって、だいたいこの位置を合わせて止めます。